こんばんは。こんばんは。あれ？また。こんばんは。お、ありがとう。10周年なんだね。おめでたい。ありがとうございます。カイカイさん、ニョッキーさん、モバパリックさん、ありがとう。わー、トリックマッキーさん、ありがとうございます。月影さん、ありがとう。雄大さん、ありがとうございます。今からおしめにしても間に合います。余裕。お、ジョイちゃん、ありがとう。ワイプさん、おせなちゃん、ありがとう。肩破けて若干ね、ここが。たぬきぬこさん、なっかーさん、ありがとうございます。カプルさん、ゼロさん、ゆうやさん、たくやさん、ねたろうさん、ねたろう、ひろあきさん、タンタンさん、ザッシーさん、ありがとう。こんのちゃん、京都まさひろさん、ありがとう。あんたろさん、ありがとう。ゆうちゃん、ありがとうございます。長崎県民さん、ありがとうございます。お、僕対、そうなんです。もう発表されたんですけど、11月5日に僕の太陽公演に出演しますね。本当に、あ、ありがとう。まゆちゃん、さいくん、ひろまるさん、かゆちん、ピロさん、じゅんいちさん、ホッサーさん、のんのん、じゅんいちさん、ケーセティンさん、なかじり、さとりさん、ありがとう。そうなんです、外れました。え、マジ？そうなんだよ。え、もう当落出てるんだ、知らなかった。しきっちゃん、ありがとう。よこやん、ありがとう。やっとさん、ひでこあらさん、ありがとね。おお、やっぱ女性限定と柱の会限定なのかな。イケボさん、ありがとう。ふみふみちゃん、ありがとう。あきたけじょうさん、ありがとうございます。ありがとう、大好き、ありがとう。ひろへさん、ありがとう。ベンチェンさん、ありがとう。そうそうさん、ゆうすけさん、ありがとうございます。けいさん、コリコさん、ありがとうございます。あつしさん、ありがとうございます。エミエミさん、ありがとうございます。ヨダトモさん、ゆうきさん、かいかいさん、ありがとうございます。そうなの、僕隊は本当に申し訳ない、めっちゃもう謝ろうと思ってたのよ。そう、メールでは謝ったんだけど、そうなの、昨日知って、あの握手会の時にめっちゃいつもあれ言ってたのよ。多分出られないと思うってめっちゃ言ってたの。いや本当に出られないと思ってて、そう、だいたいさ、私お便りとかでもしかしたらあるかもねみたいな感じで言うんだけど、本当に今回は絶対ないと思ってたから、そう、お知らせが遅くなってしまって、だから昨日知ったからもう焦って今日から練習してます。やばい。でも意外と大丈夫だと思う。もうちょっとあと頑張って練習すれば多分平気。
はゆちんありがとう。くらみみさん、ブラッキーさんありがとうございます。ケゼティさんありがとう。私もびっくりした本当にこっちがびっくりするよね。一緒です、びっくり。そう、今日は自主練してたんだけど、ドボンが始まって、ドボンのイベントが始まって、あんまり集中できなかったでもちゃんと自主練はしました。ちょっと両立頑張ります。5日までは。すごい、アイちゃん推しずっじゅっけい、すごい。匠ありがとう。藤やんさんありがとうございます。マリモありがとう。そう、でも今なんかゴールデンタイムらしくて、まゆゆ神推しさんありがとう。りゅうちゃんさんありがとうございます。ドボンドボンの自主練じゃない、私結構ドボン返しとか今日しましたんで。でもなんかそう、ドボン配信しようと思っているんだけど、何時からがいい？何回かできましたよ、結構やったよ。更新でさ、新しい壁紙に変わるのかと思ったら全然変わらないの22時過ぎ？今何時？40分か。愛ちゃんいっぱい8のカード出してます。今8あった瞬間に1回目にも出す、なんか8持ってても最初に出しとかないとあれだもんねって思ってロンリーザウルスさんありがとうございます。ドボンの自主練ではないよ。でもなんか回数をこなした方がいいらしくて、絶対5分おきくらいにはやりたいんだけど、今日は何時まで？10時半かな。11時はまではやんないかも。いっぱいみんなに寝てほしいからね。あ、確かにね。私にドロー2やドロー3をやった方が確かに確率は上がるのか。なるほどな、みんなよく考え、すごい。ラッキーさんありがとう。とるみちみちさんありがとうございます。サトシックスさんありがとう。ハピハロウィンマーサさんありがとうございます。しおちゃんありがとう。しおさん、あ、ありがとう、いっぱいトリック。今日めっちゃさ、いい感じなんですよ、メイク。見て、前髪はちょっとふにゃふにゃなんだけどそうなのよ。なんたろさんありがとう。トリックアートリート、お菓子くれ。ヤマピーありがとうございます。モバイルバッテリーこれさ、やるかあ、ドボンやりますか。すごいな、どうしたらみんなこんなにみんなドボンできるんや、不思議です。ハルコンの上り飾った、ありがとう。あれね、今届いたんだあれって。うん、吉野里鈴木さん、のんのんさん、ガンちゃんありがとうございます。ゲームします。便り来たやっぱり絶対ドボンは遊びじゃねえって言われました。戦い
よし、やる。頑張ります。蜂いっぱい出そう。この配信を通して一緒にね、同時とかにやると絶対合わないので、じゃあ45分からやります。しょ。時間合わすより回数稼いだ方がいい。まあまあ最初は一緒にやろう。ああ消えちゃうす。洋服かわいい。苦っち。これ難しいわ。絶対ぴったりできない。ドキドキ。あなた、あ、絶対もういつもできん。はい、00秒でちょっと遅れました。なんてこった。いや、これはね、難しい。当たりました、ファンの方、イエーイ。すごい、ゴールデンタイムなんだね。アイリスに当たった？じゃあこれ終わったらいっぱいやるね。いっぱいやるね。これ難しいよな。ドボンは本当に難しい。お、誰か来た。あ、ゆきちゃんだ。ゆきちゃん、帰るの？帰る。え、バイバイ。かわいい。ゆきちゃんです。平田ゆきちゃんです。平田様だよ。入っちゃった。あ、上がった。イエーイ、上がりました。嬉しい。ありがとうございます。対戦してくださった方、イエーイ、やったやった。ぴょん。やった。これはどんどん、どのタイミングでやる？どんどん行った方がいいですか、これって。普段だったら時間合わせしてるんだけど、どうする？ギューベットしました。そうだね、じゃあ22時まではじゃんじゃんいけますね。そっからにします。とりあえずボーってブワーってブワーってやります。ちゃくれた。
ブワーってやります。すごいなんか初めて応援グッズみたいなやつあれ使いました。応援グッズみたいなやつ装備しました。装備しましたやばい。ゴールデンタイム何時に終わる？これもう終わっちゃう？4年やばっ、ドボンされた、最悪。10時まで、あっ、じゃあ10時まではブワーってやりますわ。それはやばいね。そういうことか。初知りの人ボア、お、今日ねドボン返ししたんだ。嬉しかった、スクショしたあんまりねしたことないんですよドボン返し。どうやるんだかね。なんかいっぱいねやってたら盆返しが一番あれなの、スコアが高いの確か。やめて、やだ本当に。ああ、ドボン危ない、画面見せるとこやったねえドボンしました。上がりとドボン、天才だこれは。やった、嬉しい。今自分の順位6位やったやった。え、ソララと当たったいいな。あ、私のカード使ってる。え、当たったんちゃう？待って、ほら、たまたまいましたよアイリスが。やった、嬉しい、やっほー。なななー、忖度なわけない。あのバーストするのが一番悲しいんでね。え、10、え、いいな、おだいりさん。さっきねマホピョンさんと2回連続で当たりましたペーちゃんありがとうございます。やばい、あと1枚の人がいる。あー、なんで、一戦がね長いとねドキドキしちゃうんですよね。え、なるさん、なるさんと当たったのいいな。終わっちゃいました、ありがとう、対戦してくれて。このっちありがとうございます。今日はみずみんと当たりました。ゆういちと当たった。やっぱみんな今やってるから。15さんありがとうございます。ね、今みんなやってる多分ドボン。なんかスタートダッシュが肝心だよって教えてもらいました。
ファンの方から。キャー、ホテちゃんと当たった。ホテちゃんめっちゃやってる気がする今。ゴールデンタイムだって言ってた。えらい。私も頑張るね。たまたまアイちゃんと当たったね。いいね、やっぱみんな今メンバーさんと当たるね期間ですね。あーごめんなさい、全然8出てこんけど、どうして。いい、みんなちゃんありがとう。多分みんなドボン付け。あーやっぱ大きい数字からさ出したらいいのかな。8は私がいただいた、盗んだ8。あーあがられた。ゴールデンタイムは9時からだよね多分。わあ。9時な、一番なんかいろんなことしてそうだね。公演終わりとか明日だったらかな。やっぱそうだよね、確率は上がるよね、ドボンのね。ちょっと2回連続で上がりとさ、ドボンしたからちょっと。ドンさん、クローバーさん、ありがとう。早いって。一瞬で決まることあるよね。あと2回はいける？よし、行きます。おお、今対戦ありがとうでした。見てくれてありがとう、ショールーム。おいるー。アイリスやったね。タカフルさんありがとう。当たった。めっちゃスタンプ送ってくれるじゃん。まもなく10時？オーマイガー。ないよ。うん、色が偏ってるな。あっ、どんされた。ムハンマドザキさんありがとうございます。ジョンイチさん、アイちゃんとタイマンさんありがちー。タイアリ、8もドボンされやすいんだ。アイちゃんと当たったけど違うこのカードでしたね。メンバーは0G5はできません、きっと多分。アンタラの弟子さんありがとうございます。もう一回いけるんじゃない。多分だけど、私
一押しにしてやってください。バレたか。バレてますね。ハートなくなっちゃうよね。わかる。クックさんありがとう。たくまさんありがとうございます。こんばんは。過去に20時間ドボンしたメンバーが、やばいね。でもそれぐらい本気ってことですよね、きっと。あー3枚ももらった。みんなはどういう時にやってるんだろう。電車とか。20時間も。朝は何時からできるんだろうね。私が知らないっていう。夜しかあんまりやんないかもな。あ、8 8だ。8 8 8 8 6時からか。配信と一緒なんだね。8 2回も出した今。負けそう。100面相しちゃうんだけど、ちょっとやめてよ。あー上がった。上がりました。うれちい。やったー。そうなんです、私は今蜂をたくさん欲しています。ホテちゃん95回。どういうこと。すごい。まあ大接戦だわ。その後は結構やっぱ回数かな。やっぱ回数やるほど、やればやるほどって感じはするけどね。もうハートがさ、この11月ですぐなくなっちゃいそうだよね。お、10時が終わったのでね。今はあーメンバーの 8の回数は今7位。でおしめイベントは22位ですね。すごくない。95回か。ハートないね。G7 いい感じ。ハートすぐなくなっちゃうもんね。じゃあ次は5分からで間に合うのかな。配信を早く届け。配信早く届け。アイちゃんとランキング連番なの。やったね。5分でいきます。
鉢にこだわりました。私もやっぱね、鉢でね、できるだけねいけるように頑張るぞ。5分ちょうどでいきます。10秒もラグないんだ。そうなんだ知らなかった結構あるのかと思ってた。30秒ぐらい。5分です。5分。よいしょ。あ、止まっちゃった。いけた。やっぱ今いっぱいやってる人がいるから会えるのもどうだろう。あ、いましたあ、間違えた。いつもスタンプ間違えて泣きのやつを送っちゃう。全然だよ。やっぽー。いや、本当に今は絶対確率やばいと思います。アイリスと当たれた？難しいですよ、これは。でもさ、普通にドボンめっちゃ楽しい楽しいけど、なんかね、ドボンされた？早い。いやね、4人中3人アイリス。私より絶対いいやん。あ、上がられた。やー、上がってみました。え、わかる。私もマヨネーゼさん、ありがとうございます。ドボン返ししてきた。すごっ。アイリスいっぱいだった？アイリスいなかったそれな、私もいなかった。どうしてなの？対戦ありがとうでしたね。たやり。アイリスいた？次は10分にやります。多分ね、私はね、いろんなとこで多分やってます。時間、時計はね、あのアップルウォッチ使ってるんだけど、全然なんだろう、電波時計みたいなやつないからさ、わかる難しいわね。いや、10分ちょうど。これさ、秒数まで出たらいいのにね。できないのかな。タイマー？タイマーじゃないか。まえさん、くらちゃんありがとう。無限時計？無限時計って何？ストップウォッチじゃない。違うよ。あ、違うよ。めちゃんは機械音痴。電波時計ない。秒数出ないよ。え、アプローチにも入れられる？そのアプリ
難しいな、わかんないかも。心拍数めっちゃおもろい。秒数なしでやってんのやばい、やばいか。そりゃそうだよね。あそりゃ当たらんわ。だって泣いちゃお。なんかさ、その電波時計みたいなやつにしたいんだけど方法がわからないです。いけました。あ、やっほー。5分ごとにするか悩んだんだけど、今はちょうどね、あのタイミングがいいのが10分だったので10分にしました。早く終われば違う分数にします、多分多分押すの忘れたね。めっちゃわかるんだけど、3分でいけたら売れピーよね。ああ、なんかさ、その iPhone でドボンやってタブレットで配信してっていうやつだから、なんかアプリで入れてもあれなのかなって思っちゃったんだよね。ねえねえ、なんで全然、あ、8、8来ると嬉しくなる。ママがドボンやってる嬉しい。ママちゃん優しい。ね、やっぱアラームが一番いいか。心の準備しないまま来そうだよね、アラーム。ブワーって。ちょっと待って、本当に何も出せない。なんで、ん、誰、あいや、くしゃみー、あれ誰誰、バースト、シャミでした。いつきちゃんありがとう。ハート無限にはないよ、さすがに。久しぶりのくしゃみ。でも本当にちょうどいいんだよね、全部15分。次15分にやる。なんかね、ドボン配信の時は時間やっぱ合わせた方がいいのかなって思ったんだけど、大さんありがとうでしたね。バーストされちゃったけど、リンリンさん
おえぎさん、ありがとう。はよちん、ありがとう。次は15分です。今何時？あ、間違えた。ねえねえ、違う。やだ。ねえ、おかしい。間違えました。アイリスはいました、アイリスはいましたが、違う、なんか通知が来て押しちゃいました。あー、ごめん、やらかしがあるすぎる。アイリスは幸いにもいましたが、はあ、本当に自分が行けますと思う。早かったんで10、17分、違う、みんながでも間に合わないよね。00秒だった。アイリスにも会えない、なんで。でも10秒とか難しくない？めっちゃのペースでいいんだって。じゃあ18にする。17秒、わかんない、難しい。18、ミッチーさん、ありがとうございます。おおお次は大丈夫、安心して。次は LINE の通知にも騙されない。私は生きる、私は生きる、私はできる。大丈夫、私はできる。信じてる、自分を、自分を信じて。アイちゃんはできる、佐藤はできる。当たんないわ。アイリスおらんわ。さっきの方が、でもちゃんとぴったりやったよ。ズーチキさん、ありがとうございます。やばい、ドボンした。やったー、ドボンしました。気づかぬうちに、めっちゃ早かった。
なんかどうにかなりませんかね。無限時計とやらが欲しいです。ナイス。お。あ、対戦会いました。ありがとうございました。早すぎてびっくりしたね。iPad に入れて塩ラムしながら画面に表示することができる。そうなの、知らなかった。次は22分。すごい、アップルウォッチってこんなことできるんだ。すごい、待って。すごい、わー、すごいね。無限時計がよくわからんけど、アップルウォッチにない説。いや、22分は忘れない、大丈夫。じゃあ真剣にね、22分合わせに行きます。そう、秒数まで分かるやつがいいんだよね。ちょっと待って、次は、次のもし動画配信するときにはきっと時計が秒数まで出るようになってる。今日はちょっと無理かも。痛いです。頑張ります。どうしたらいいんだろう。はっ、おっ、おドボンされちゃいましたけど、アイリスがドボンしてくれたのでオッケーです。ありがとう、タイアリ。頑張ります。今日もちょっと夜まで夜まで頑張ります。ちょっと待って、時計秒数。なんでよ。すごい。あ、秒数見れるって。ちょっとどうやってやるの？何かがあるんですよ、多分。ロボ25にします。
横にスライドしたらできてない。今日変な声出してる。そんな規制を走ってますね今。吉明さんありがとうございます。25分おー、秒数が出るビジェットをセットすればいいらしい。了解しました。頑張ります。え、ほんと機械音痴すぎてごめん。教えてくれてありがとう。アクティビティデジタルっていう、それはアプリかな。頑張ります。アクティビティデジタル。あ、ちょっと8欲しいです。8 8全然来ない。あかんて、どうしてだよ。あ、おお長いぞ。やりました。アイちゃんにくださいに八を。アイリスとスタンプをやってかわいい。あ、ちょっとそういうのよくないわ。あー八やった、来た。佐藤八を獲得しました。嬉しい。そう、あのね、いっぱいになるんだけど、おおおおおお確かに今一番8で喜ぶアイドル、世界で一番喜んでる8。嬉しい。8ゲッチュ。されたけどアイリスが上がってくれたのでオッケーです。嬉しい、ありがとう。タイアリ8ランキング1位目指します。私だから回数めっちゃやるね。もう本当にみんなが頑張ってくれてるお礼に、そう、それをする。私はあー怪獣8号だ。私は8、怪獣8になる。ホテ様超えるの結構きついで。そっか、これはあれなんだね。そう、みんなは8じゃなくて私が8を頑張ればいいんだよね。もう私8大好きになった。8しか勝たんね。8だわ、この世は8なんだ。めっちゃちょっと30分にやるね。あ、難しい。なんか月とか出てきた。
めた、やばい、シュッてやっちゃったドボン。あ、だから私はドロー2とドロー3をもらったとしても落ち込まない。普段は落ち込むけど、めっちゃそういうことだよね。ね、もう優しい、ありがとう。秒数はゼロです。30分ぴったり。説明動画上げてくれたってありがとう。見るね、絶対やる、絶対やるありがとう。来た、今日今ぴったり、めっちゃぴったりやったわ。8狙います。いや、勝ちを目指しながらやります。エリス、ヤッホー。ちょっとあと2回やるわ今日。8いっぱいある。待って、3枚もある。あー、やばいめっちゃ喜んでる。こんな8で喜ぶこと一緒にないと思う。見て、やばいよ、8が3枚もある。おかしい、これは私のこ、はあやばい、3枚来た。きっと喜んでたらね、来てくれるんですよ多分だけど。全部出した今3枚。あー、ドボンされた、最悪最悪、ドボンされた。ドボンされたドボンされたされたけど、83枚も出したから今。あっ、忙しい試合今、感情忙しかった。自分ちょっと今、自分の8が3枚来た時の喜びようが面白すぎてさめっちゃおもろい自分に思い、自分めっちゃおもろい。はあ、めっちゃ笑った。あ、そういうこと蜂が狙いやすいんだどうドボンされやすい数字なんかーい。なんやねん。次は35にやります。いや、これは私は8に愛されてるのかもしれない。やっぱり、あ、ごめん、34にさせてください。ごめんなさい、34、ごめん。なんかキリがいい数字じゃない方がいいってさっき誰か言ってくれてたからさ。34です。やっぱり8に愛されてんのかな私。そういうこと、だから8なの。出しつつちゃんとドボンを狙うっていうね。はい、すいません、ちゃんと頑張りますいや、ちゃんと頑張ってます。全部8は上がりやすいんだ。なんだ、じゃあもうはドボンしてくださいって言ってるようなもんじゃん、あんなに8出してもう笑っちゃう。そうなの、 8J9。 あ、1枚目で8を出したら、あはは、
やばい、めっちゃ8で本当に面白すぎる。あー、頑張ります。次も始めまして、もうちょっとで30。なんで意地悪するの？時計が意地悪する。今日はあとラスト1回します。アイスディスたくさん対戦できて楽しい。あー、私は今8が全くなくて、さっき、あーどうもだ。悔しい。やっぱり枚数が多くなっちゃうとな、ドボンしづらいですね。じゃあ最後はみんなができるように、みんなが最後ねできるようにします。じゃあ40分にしてショールーム終わりにしたいと思います。多分ぼちぼち終わった後もやってると思う。え、オーディション応募したの？ありがとう。19期会えるの楽しみにしてます。嬉しい、見てくれてる人が応募してくれて。40、その間に私は99人の壁。めっちゃおもろいじゃん。ラッキーさん、クローバーさんありがとう、ココリコさんありがとうございます。受かる気しない？私も全然しなかったから大丈夫。その勇気がね、勇気いるよね。だって応募するのにさ、私めっちゃ本当に締め切りの10秒、本当にこれ大げさじゃなくて10秒前くらいに応募したんですよ、締め切りの。そうだから、待ってね。ひろとさんありがとう、こなっちありがとうございます、まりもありがとうね。あいちゃん応援してます。るなちゃん頑張ってね。ほんとギリギリすぎてね、おもろいね。きちゃんが やってくれました。やるのやらないのって言われて、やるー。もうちょっと、40分です。みんなお話ししてると忘れがち。
ドボンやるのやらないの？ドボンはやります。そうそう、サイトとか本当に苦手なんですよ。こう今日の配信で分かったと思うけど、本当に機械音痴なんですよ。お、どうしよう。ラスト、アイリス。あ、二人。二人。やっほー。あ、太陽ロです。小柴田さん、ありがとうございます。テロさん、ありがとうございます。あ、ゆったん、あれ？みんな三人でした。カードが違うからてっきり。ごめんなさい。待って、アイリスがめっちゃ8出すやん。なんで？私だって8出したい。ない。8がない。あれ？あー、おめでとう。初めて、今日初めて全員アイリスでした。よかった。アイリスにドボンされました。推しに似てみんな蜂が好き。ダメだよ、みんなが蜂出しちゃう。狙い目らしいよ。だってじゃあとりあえずあのランキングを今読ませていただいて、あれランキングあった、読ませていただきますね。ありがとうございます。そしていきます。13位、サイくん、ありがとう、ありがとう。そして12位、直太郎、ありがとう。11位、マリモ、ありがとう。10位、ドラッキーさん、ありがとうございます、ありがとう。9位、ココリコさん、ありがとうございます。8位、かゆちん、ありがとうございます。今日私が大好きな8位。そして7位、ラッキーセブン、あんたろさん、ありがとうございます。7位、ありがとう。6位、きょうへいさん、ありがとうございます。どっちなんだ、こっちかな、ありがとう。5位、ゴーパブリックさん、ありがとうございます、ありがとう。4位、よだともさん、ありがとうございます、ありがとう。そして3位、ワイプさん、ありがとうございます、ありがとう。そして2位、ケセティンさん、ありがとうございます。そして1位、ショウさん、ありがとうございます。ありがとう。これからね1ヶ月長いんですけど、ドボン頑張ります。8、配信ありがとうございました。あ、え、今日最近聞いたよね。あ、そうです、今日は25時半からテレ東さんで運動会 してて、第1回はもう終わっちゃったんですけど、第2回が放送されるのでぜひ見てください。あの、私たちのチームは後になればなるほど面白くて最高な結果が訪れると思うのでぜひ最後まで見てください。今週はね、なんだろう、うん、
電気ちゃんずです。最初から面白いよね、ま、めっちゃ面白かったので、はい、たくさんたくさんっていうか、あの何話かあるか分かんないんですけど、そう明日は劇場公演なので、うん、明日は劇場じゃ公演終わりのゴールデンタイムに多分います。あとは公演前は多分ないので終わりの方がいると思う。あとはなんだろう、多分ない。私ができる時間がちょっと明日読めないんですけど、多分夜は絶対います。了解です。頑張ります。あ、ハルミン。あ、これなんだ。ずーっと遊んでます。私もずーっと遊んでるので基本暇な時はやってます。じゃあ明日公演来てくださる方は明日会いましょう。ドボンはあの本当みんなも無理しないでください。楽しんでやりましょう。私は8を狙って頑張ります。え、明日。また明日公演で会いましょう。会える人はあのお便りとか毎日 SNS 見てね、見て元気をもらえるかわかんないけど、もらってくれたら嬉しいな。ありがとう、配信楽しかったよ。そう、3日はいないです。3日はいないけど5日のただれんいます。5日じゃない、僕隊の5日です。今月はそうね、5日までしかまだ発表されてないから。ありがとうございました。ドボンも頑張るし、明日の公演も頑張ります。僕隊頑張ります、頑張ります。めっちゃ今日サラサラ髪の毛。それではまた次の配信も見てください。じゃんけんぽい、パー、ありがとう、またね、パーでした。10月の愛ちゃん最後だって。10月の愛ちゃんに言いたいことは10月は楽しかったです。めっちゃ10月の予定を見る人、え、だってめっちゃあった気がする。愛してる？みんな愛してる。11月も大好き。10月はねコンサートがありまして、オンラインお話し会、公演、ハロウィンイベント、握手会などなどありました。ミミスタもありました。10月は本当に良かった、みんなにたくさん会えてね。11月は、え、11月も結構会える気がするんですよね。ファンミが、全国ファンミがあったりとか、波動の決勝戦があったりとか、映像倉庫ですね。まあ公演もあと何回かあるので楽しみに待ってるね。11月も大好きだよ、みんな絶対好き。10月は本当にたくさん会えて楽しかったです。11月も楽しみましょう。はい、それではおやすみなさい皆さん。終わる終わる詐欺してる今。終わります。
みんなたくさん寝てたくさん食べてください。私もたくさん食べます、寝ます。おやすみ、ありがとう。2回目。バイバーイ。